鈴木英敬君。鈴木君。はい、自民党の鈴木英敬です。ありがとうございます。総理もご出席ありがとうございます。またルーキーの私に総理に質問させていただく機会をいただきました与党の皆さんに心から感謝申し上げたいと思います。本日はコロナ対応の教訓も踏まえまして、我が国で創薬の空洞化、これを回避するために、という観点から2点申し上げ、最後に総理に一つご質問させていただきます。まずは緊急承認制度についてであります。2年以上経っても未だ国産コロナワクチンや治療薬がない、大変残念です。海外製薬メーカーに国民の命を委ねるかのような状況は一刻も早く脱しなければなりません。本年2月、国内で初めて塩野義が国産コロナ治療薬の申請を行いました。岸田総理も国会で早期実用化に向けて優先かつ迅速に進めると力強くおっしゃっていただきました。しかし1ヶ月半以上経っても未だ承認されていません。そうした中、先月塩野義がアメリカで NIH の支援を受けて最終段階の臨床試験を行うと発表しました。国内で開発された薬が先にアメリカで承認されるなどという事態はあってはなりませんし、それは我が国における創薬の空洞化を意味する事態であると大変危惧をしております。そこで政府においては緊急承認制度の運用にあたって安全性を決してないがしろにしないという大前提のもと、パンデミックという危機的状況でもタイムリーに国民に薬を提供するという制度趣旨を十分踏まえ、過度にリスク回避的な運用をせず、柔軟な審査、迅速な審査をお願いをしたいと思います。塩野義の国産コロナ治療薬の審査が進んでいない現状も総理に改めてご理解いただき、緊急承認制度では運用面の改革にもぜひリーダーシップを発揮していただきたいと思います。続いて、我が国で創薬分野のスタートアップが少ないという課題です。これも創薬の空洞化という観点から大変大きな課題です。ファイザーのワクチンを開発したのはドイツのビオンテックというスタートアップ、アメリカのモデルナもスタートアップです。メッセンジャー RNA ワクチンという革新的イノベーションはいずれもスタートアップの力が生み出しました。自民党で先般スタートアップ支援策について私もライターをさせていただいて、魂を込めた提言を取りまとめました。中でも創薬分野はスタートアップが直面している課題が特に顕著に現れる分野です。薬事承認にたどり着いて収入につながるまで10年以上、同時に開発初期から大きな資金調達が必要で、臨床試験に初期段階でも数十億円の資金が必要です。アメリカではここに100億円単位で出資するベンチャーキャピタルがいるわけですが、日本ではせいぜい10億円です。一桁小さい。ただ岸田内閣はすでにこの課題に真正面から取り組んでおられます。昨年末の補正予算500億円の創薬ベンチャーエコシステム強化事業を盛り込み、ベンチャーキャピタルの出資を条件にその2倍まで臨床試験費用を補助するという新事業をスタートさせました。先週総理は神戸を訪問され、創薬スタートアップの方々と車座で懇談され、その場でも本事業を評価する声があったと聞いています。他方、現状この制度の対象がワクチンなど感染症対策につながる技術だけに限定されており、制度拡充を望む声も出たと聞いております。その後、総理からスタートアップ創出5カ年計画ではより踏み込んだ支援策を考えなければならないと力強いご発言があったと承知をしております。そこで総理に質問です。こうした現場の声を速やかに制度拡充につなげていただきたい。全体的なスタートアップ支援への意気込みと合わせ、創薬分野のさらなるスタートアップ支援を進めることについてお聞きします。岸田内閣総理大臣。はい、まず1点目の今般創設されますこの緊急承認制度について、その運用についてのご指摘でありますが、この緊急承認制度の運用については、国民の皆様により早く必要な医療等をお届けできる、こうした観点からどうあるべきなのか、具体的なこの制度運用の点において、ご指摘のように政府としましても、このしっかり工夫をしていかなければいけない、努力をしっかり行っていきたいと思っております。そして2点目のスタートアップですが、委員ご指摘のように、先週末神戸で創薬やこのバイオのこのスタートアップ経営者の方々にお会いさせていただきまして、車座で意見交換をさせていただきました。いずれの方も
まさに社会課題を成長のエンジンに変えていこうという大変この前向きな意欲にあふれた方々ばかりでありました。こうした社会課題を成長のエンジンに変えていくという考え方、これは私が申し上げております新しい資本主義という考え方にも一致するものであり、こうした取り組みをぜひしっかり後押ししていきたいと思っています。今年をスタートアップ支援元年と位置づけて取り組みを進めていくということ、これを申し上げているわけですが、この創薬ベンチャーエコシステム強化事業についてもその場でさまざまな評価の声、あるいは拡充を求める声、いろいろいただきました。このスタートアップ5カ年計画の策定にあたり、この多額の資金が必要であるというこの創薬分野の特徴、これをしっかりとこの念頭に現場の方々の声も聞きながら、資金調達も含めてしっかり支援を行っていきたいと考えております。鈴木英敬君、はい、しっかりとした、あ、すみません、しっかりとした支援というお言葉をいただきました。ありがとうございます。質問終わります。次に山崎正義。